ね、なんで俺動画回してんのっていうぐらいさ、もうマジで動画撮る意味がわかんないぐらいさ、ノープランで動画回すんだけどさ、今。なんか適当にくっちゃみねえなと思って。皆さんもね、未成年の方はダメですよ。久方ぶりのバーならず解禁とでもいいのでしょうか。うん。乾杯。七尾です、今日はゆるい動画を撮りますよ、僕は。冷静に考えてさ、僕たちの未来について考えませんっていうこと。俺たちってさ、結局のところどこに行き着くわけって思わない？ YouTuber としての人生でもありませんよ。あんたたちの話だからね。正直言って俺の話なんだけどね。俺は正直あんたたちのことをね、信用していない。どういうことかと言いましたら、あいつ。僕たちさ、アニオタ？声優オタク？じゃあアニオタもいいですよ、一緒くたりしても。どうやって恋人作ればいいの？てか恋人作ったらどうすればいいのって話。さ、このタイトルあんまり僕好きじゃないんだけどね、実写版がうざかったからね。冷静になんかさ、オタクに恋は難しくねって思うわけですよね。乾杯。気持ち悪い。今日こんな動画対象だぞ。ねえ、酒飲みってね、胃がちょっと弱くて、なんか便秘になりやすいわけですよ。便が俺の体を重くしているということに気づきましてね。そうなった時にやっぱりググり倒しましてね、気づいたわけですよ。干潮したらいいよというアドバイスを受けね。あと最近僕生徒会役員とも見てますからね。干潮って意外と快感じゃねっていう、なんか血迷ってまた本当にごめんなさいね。また血迷います。血迷い系 YouTuber 本当に血迷って干潮しました。ごめんなさい。ね、本当に干潮してる YouTuber なんてね、東海オンエアと俺くらいだからね。なんか恋愛トークかと思ったら干潮の話しましてごめんなさいね。5分耐えなさいよみたいな感じの人無茶ぶりしてくるわけよ。俺、入れた瞬間10秒ぐらいで、あ、無理だってことに気づいて。入れて10秒経った瞬間に俺駆けつけ回ったわけです。あ、無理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 。ね、干潮入れて10秒後に全部出したわけですね。これは何の意味があったんだっていうね、賢者タイムが30秒くらいだったんだけどもね。でもね、干潮の凄む時のでしょうか。なんか10秒くらいだったのに、もうなんか効果があったのか知らないけど、すごい腹痛に襲われて、なんか知らないけど俺ね、吐いたんだよね。すごい、吐いた挙句ですごい、ずっこけて、顎ここすごい。で、なんかすごい朝まで来たのね、なんかもう最近なんか、こんなことがあってなんかすごいけど、なんかもうすごい最近情緒困って。干潮した顎に顎ができた男のことを慰めたいっていう人間の心があなたにあるんだったらね、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。干潮して吐いたっていう武勇伝で僕チャンネル登録者100万人いきたいと思います。でよ、どうすればいいの？わかんない。俺にこんな人間関係に悩むとはね、思わなかった。中学生ぶりです。僕本当にね、ラジオと YouTube があれば、永遠に自分は一人でもいいと思ってたし、自分は一人が好きだからね。うん、だから大学4年間も僕ね、本当にぼっちでもなんとも思わなかったんだけどもね、世間に羽ばたく前の準備段階だからっていう、準備段階だったからこそ大丈夫だったわけであって、いやしい話をするとさ、チャンネル登録者10万人いたらさ、一人や二人友達できるものだと思ってたんだよね。慣れてないの。実際 YouTuber で会った人間といったらもう本当にエスロー君ぐらい。チャンネルがぶっ壊れたエスロー君ぐらい。ちょっとまた酒を飲ませて、本当になんか今日不安だわ。俺たちみたいな人間はさ、オタ活をするのは大体夜なわけですよ。よし、これから酒を飲んで寝る前にね、ピクシブを開いて、ドラマ CD、DJ CD を聞き漁りながら、ね、眠りにつくわけですけれども、もし我々にパートナーができたとしたらさ、その時間が失われるわけです。その時間が失われてまで欲しいと思えるパートナー、僕の人生の楽しみだったら、この YouTube 活動、酒、夜のオタ活なわけですよ。この3つのうちの1つが欠けたら、もう僕はもう立っていられないかもしれないっていう感じ。うん、なんか同人誌を書いてる方もいるかもしれません。もしかしたらフリーの誠くんの抱き枕を家に抱えてる人もいるかもしれません。もしかしたらジャスティン・ビーバーのペニパンを持ってる方がいるかもしれません。そんな方々が恋人ができたらさ、そういうグッズも全て廃棄したぐるー。そういうのを全て廃棄した上でさ、しないとはいえどもさ、そういう時間がさ、失われていくわけでしょ。冷静にいらなくね、そんな恋人っていうかさ。でもね、これは一概には言えないって言いますかね。あんたたちに不信感を持ってる一つの原因なんだけどもね、また便秘になるんだ俺。よくさ、よく言うけどさ、男のオタクはさ、なんだろう、女性もなんか同じ趣味のオタクだったらさ、なんか好感持てるかもしれないけどさ、我々女はさ、俺は女ではないんだけど、全然女ではないんだけど、俺たちってさ、ごめんね、俺もあんたたちのグループに入っちゃって、俺たちちょっとメス豚グループはさ、相手の男が自分と同じ趣味持ったら嫌じゃない？女子ってパートナーオタクなの、普通にキモいと思っちゃわない？ごめん、なんかお坊ちゃまくんって言って、男にはちゃんと知ってほしいみたいなさ、男は安定した収入があってほしいではないけども、別に男にはさ、同じ趣味を求めないじゃないですか。ここの共通点はあんたたちと僕は一緒。でもね、僕はいろいろな女のオタクたちを見てきました。夢女子、腐女子、ジャニオタなどなど。でもその方々はね、本当にね、綺麗なくらいにね、大学を卒業したあたりからオタ活以上に大事なものを見つけていくんだよね。恋人しかり、子供とかね、専業主婦っていう生きがい、あとなんと言っても子供よ。だからオタ活以上のなんか慈しみ、愛を見つけていくんだけどもね。待ってと思って、俺はそれができないかもしれない。俺は女みたいな趣味を持ってますけども、なんだかんだ女ではないからね。冷静になる一回。みんなね、オタクと恋愛の両立ができませんとか言ってさ、オタ活をやめるぐらいだったら彼氏なんていりませんわって言ってほざいてた女たちはね、俺の周りの女たちはね、みんなオタ活よりも大事なね、ものを結局は見つけていくの。俺だけが見つけられずに、一人深夜、ペーションを繰り返してるわけですよ。え？神が生み落とした新人類と思わざるを得ないじゃないですか。落ち着こう、落ち着こう、落ち着こう、落ち着こう。
あんたたちのことを仲間じゃないよっていう風に蔑んでるわけでは一切ございません。どちらかというとね、僕のことを支えてくれるね、いいなんかツイッター友達だと思ってます。それもどうなのかわかんないけども。みんなともっといっぱい会話できるアプリないかな。755でもやります？てかまだあんのかな755って。あ、わかる。それ共感する。本当に恋人作りづらいよねみたいな。私の恋人は津田健次郎で、私の恋人は佐藤勝利でみたいな感じで相談をしてくる方々がいっぱいいますよ。DM で僕にもね。でも結局みんなちゃんと恋愛して結婚して、津田健次郎、島崎の村が佐藤勝利よりも大切なものを作っていくの。結局、うん、僕だけが置いていかれるの。まあ、僕も見つかるのかな。僕も見つかるとは到底思えないんだけど。俺子供産めないよ。問題発言か問題発言じゃないかの境界線が分かんないからさ、ちょっとあの水の呼吸の使い方みんなで欲しいんだけどさ。俺さ一回怖いことがあって、俺ね田中みな実さんのラジオが大好きなんだけどね、あの TBS ラジオのタイトル忘れましたけどね、あの田中みな実さんがあの独身を貫いてもしかして死ぬかもしれないから自分の墓の理想を考えてる。孤独死する際の墓の理想、いい立地、綺麗な墓、綺麗な無縁仏を探してるみたいな感じでさ話をしてたんだけどね。パートナーがゲストに出たんだけどね、ちょっと名前が思い出せないんだけどね、あの僕があの横浜のホテルに泊まってる時のラジオよ、みんな覚えてる？あの時で僕あのこのラジオ聞いたんだけどね、あんたは自分のために墓を作ってる、自分のために葬式を想像してる。でもね、葬式っていうのはね、生きてる人のためのものだっていうことを言ったわけですよ。怖いって思って俺それ聞いて、やだ。俺さ、死ぬのはやぶさかではないけど、死ぬ、あ、やぶさかではあるんだけどもね、死ぬ際に俺を大切にしてくれる人って救えるかなって思う。その生きてる人のためっていう風に言ってくれる生きてる人、わかりますか？僕のことを大切にしてくれる方々っていうのは本当にもうね、教習校7セストの方々と、あんたたちわかんないけどね、正直言うとね、あんたたち僕が死んだら本当に悲しんでくれますか？本当に責任持って悲しんでね、ウーム社員の中に2、3人ぐらいは泣いてる方々を作らなくっちゃって思ったわけよ。そのラジオを聞いた瞬間にね、うん、誰が泣いてくれるかな、あの水の呼吸の使いで村田さんは泣いてくれるかな、僕が今から死んだら。こんな話不謹慎だからちょっとあのカットするんだけどもね。オタクに今度は難しいが発展しすぎててさ、俺に関してはなんかオタクに葬式は難しいみたいな話になってきてるわけよね。正直言うともう僕は結婚は難しいです。結婚相手には対外受精を求めてしまうと思いますからね。なんかそれを認めてくれる相手、その相手のご親族、周りの環境みたいなものはいろいろありますから、なんか本当に好きな人っていう人と性行為ができないからね。ねえ、気をつけてね。コロナが終わって僕とお酒を一緒に飲もうっていう方々は本当に気をつけてね、僕本当に。僕酒飲んだらこんな感じの人間になりますから。現段階の医療レベルにおける対外実践の重要性について語り始めますからね。本当にオタクに恋は難しすぎて、なんか死後僕の死を悲しんでくれる友人、恋人、作ることを今目標にしちゃってるレベルなんですけどもね、話を一回戻ろう。僕は恋人を作って子供を作ってさ、オタク活以上に大切なものができる方々との決定的な違いは、僕の好きな人、津田健次郎、西山幸太郎、海原雄一郎、江口拓也、堀江俊。僕はそんな方々とね、好きとか推しとかを超えて、なんか超えてと言ったらなんかちょっとマウントっぽくなんて湧き立ちそうだけどもね、友達だと思っちゃうわけよ。一員だと思っちゃう。声優だと思ってるの自分のこと。僕は日会の一員です。僕は西山幸太郎軍団の一員です。僕はアイドルセブンの一員です。僕は本当セクシーゾーンの一人です。君、あのアイドルセブンね、あの小野賢章がね、君とはない相手ならって歌った瞬間にあの振り返るわけですよ、マスタトスキーがね。振り返ってるマスタトスキーをっていう感じで見守ってる一人の一員、アイドルシステム、もう一人のメンバー。名前違くない？まあ誤差の範囲かみたいな感じでファンがおののくぐらいのメンバーなんです。僕はアイドルセブンの何ですか？もしかしたら僕の推し方はなんか好きでもないのかもしれないね、うん、そういった団体の一員、友達だって自分に思い込むことによって自分の孤独を紛らわそうとしてる。それが僕のオタ活なわけです。だから僕は大学の4年間墓地でも何とも思わなかったし、これからも多分俺は一生友達とか恋人とかできなくても心の平穏は保てます、多分。え、多分ね、うん、でも例のね、田中みな実のラジオを聞いてしまいましてね、葬式っていうのはね、死んだ人のためじゃなくて生きてる人のためにやるんだよっていう、あのなんだあのゲストの名前はよ、思い出せよ、おい。カタカナだったな。葬式が俺のためじゃなかったらさ、俺の葬式はマジで意味がないことになるわけですよ。だって俺のことを大切にしてくれてる方々は多分いないし、僕のことを大切にしてくれてる方々は本当に僕のリスナーさん、僕のことを好きだって言ってくれるあんたたちと、うん、ワンちゃん今から作れるかなっていうぐらいのあのウームさんとね、まあ僕が死んだら多分ウームさんには迷惑かかれたら、多分ウームさんには憎まれる感じなんだろうけどね。もうなんでウーム入ったんだろう。何？だからすごい声聞こえるんだけど。何？心霊現象、心霊現象。声聞こえる、声聞こえる、声。まあ使用的なもの、使用的なものない。あ、僕が泥酔してなぜか買ってしまったこのカボスがあるよ。俺アマゾン派だったから知らなかったけどね。これマジで嫌がらせでね。めっちゃなんかネットで買っちゃうわけですよね。僕やっぱり賢い男の子だから、なんかちゃんとね、あの着払いじゃなくて前払いにしてね、その前払いを払わなかったらちゃんと届きませんよっていう仕組みにするんだけどもね、泥酔したなんかね。でもこいつはね、前払いって言ってんのになんかね、ブツが先に届いた。だからなんか僕前払いって言ってんのに、それを払わなかったらなんかもうゴートメ仕立てられるんですけどみたいな感じの状況なのね。これあと2、3日後こいつの金、あと4000円ぐらいするんだけどね、これを払わなかったら僕は多分あのね、伊藤健太郎です。ね、カボス系 YouTuber です。ねえねえ、なんで俺これ買ってんの？怖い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 。なん
で俺カボス買ってるの誰か僕と結婚して愛花農園だって。もうこれだったら僕もカボスの親善大使になるしかないよね。みんなつぶやいて、うん、ハッシュタグ愛花農園と七尾でつぶやいてください。でツイッターのトレンドに入れば、あ、僕はカボス大使みたいな感じで、あの愛花農園さんになんかお金をもらえるかもしれません、うん、あんたたちならできんじゃないの愛花農園と、愛花農園じゃねえよ、愛花農園と七尾でトレンド入りさせんの。トレンド入りさせんの得意でしょあんた。一個明らかに悪質なものがあるんだけど、愛花農園さんどうしました。礼を撃退、礼よされ、礼よ去るんだ。愛花農園が黙ってないよ。この家から出て行きなさい。はぁー。で、どうする、どうやって僕結婚する。みんなが結局オタ活オタ活言ってるけど、どうせオタ活やめるんだろみたいなことが言いたいわけではないんです。まぁ、ちょっと言いたいんだけどね。一員と思っちゃう節がある人間は今後どうしたらいいのかっていう話よね。スナーパギ見て、この館長さ、賞味期限みたいなやつ2024年だ。僕みたいなタイプもいるかもしれません。一員だと思ってしまう人、その一員だと思うことによって自分が孤独であることを紛らわそうとする虚しい方々がもしかしたらいるかもしれません。そういった方々の恋人活動と各々の夜の活動を両立させるための手段